2021年を代表するクラブは何ですかって言われた時に候補として上がってくるのはこのエピックスピードのドライバーだったりフェアウェイトだったりすると思っています。キャロウェイエピックスピードシリーズを紹介します。2021年、まあキャロウェイさんの新製品このエピックスピードシリーズ、まあエピックマックスなんていうのが出てるんですけれど、このエピックスピードを、まあ、試された方が一様におっしゃるのが、まずボール初速が速い、球が飛ぶよということを、まあ、本当多くの方が口にするんですけれど、で実際僕はこのエピックスピードは買ったんですけど、フェアウェイウッドも実際僕買いました。3番5番と買ってるんですけど、特に今このフェアウェイウッドに関してはエースの座を、奪いましてですね、3番5番ずっと使ってるんですけれど、まず何よりもとにかく顔がいいというか、もう本当構えやすくて綺麗な顔をしていて不安を感じさせないというか、いろんなことをこうイメージさせてくれる、まあ、何よりも感じてほしいのはもう構えた時のこの顔と打った時のフェースに吸い付くような打感で、でも実際トラックマンなんかでデータを測るとボール初速はものすごい速い。この特徴がまあドライバーもこのフェアウェイウッドもどちらのモデルにも共通しているので、エピックスピード自体は昨今のドライバーの中でいうと割とこう構えた感じが小ぶりに見えるタイプのドライバーなので、フェースの開閉も割とこうしやすくて、あのゴルファーがこう球を操るタイプのクラブだというふうに僕は理解をしています。お願いまっすぐ行ってってこうあの打つよりは自分で球筋をしっかりイメージしてそれからこう打つゴルファーの方に向いているドライバーだなと思いますので、ドライバーがこう曲がってしまったりとかしてコントロールがなかなか苦手なんですよという方は、同じエピックでもエピックマックスだったりとか、まあ、あのエピックマックス LS なんていう方を選んでいただいた方がいいかもしれませんし、逆にちょっと小ぶりなヘッドをこう自分で操作して球を操りたいなんていう方にはこのエピックスピードの方がコースに行った時に思い通りにボールが打てるのでスコアアップにつながるんじゃないのかなと思います。あとこのエピックスピードのフェアウェイウッドも顔の良さもそしてボールの球の強さも、もちろん球も上がりやすいんですけれど、それよりも球の強さみたいなものが際立っているなというふうに僕は思うので、球を上げてくれるとか、うまく拾ってくれる滑ってくれるミスに強いというのはもう明らかにエピックマックスのフェアウェイウッドの方が優秀だと思うんですけれど、ただただ刻むとかただただ安全に打つんではなくて、アグレッシブに攻撃的にそのコースを攻めていきたい、その時に守りの意味でドライバーをやめてフェアウェイと使うんじゃなくて、フェアウェイウッドを使った方がスコア良くなるぞなんていう感じで打っていける方にとっては武器になる、そういうクラブだと僕は思っています。まあ、80代とか70代を目指すようなゴルファーの方でやっぱりこうただただもうまっすぐ打つだけみたいなゴルフではなくて、まあ、スライスを打ったりフックを打ったり、まあ、ボールをこうコントロールするなんていうことを、まあ、だんだん覚えてきたゴルファーの方で、やっぱり構えた時の顔の印象って大きな影響があると思うんですね。やっぱり自分自身が球筋をイメージしやすい顔だったりとかイメージしやすい打感なんていうものをこう求めていった時に、石井亮介としてはですねものすごいこう構えやすい、僕の好きな顔だなというふうに思ってすごい高い評価をしています。特にこのエピックスピードに関して言うと、例えば、まあ、ちょっと特殊なバージョンでしょうけれど、フィル・ミケルソンが、まあ、全米プロを優勝するときにも、エピックスピードの、まあ、ちょっとプロトモデルみたいなものを使っているという情報がありますし、全米オープンでジョン・ラームという選手がやはりエピックスピードの、名前のついているモデルのドライバーを使って優勝しているというぐらい、2021年のメジャートーナメントはマスターズを除いては実はエピックが優勝しているというところもぜひ注目をしていただきたいなというふうに思いますので、2021年を代表するクラブは何ですかって言われたときにやっぱりまあ候補として上がってくるのはこのエピックスピードのドライバーだったり、まあ、フェアウェイだったりすると僕は思っていますので、ぜひ一度ゴルフショップだったりとか練習場さんの試打会とかで試していただけたらなと思います。